ダックスムユーシションノブさん、ガレージバンドのライブループソーダ遊んでみよう。URL。あ、ちょっと待って。ちょっとスピーカーとの接続、Bluetooth をオフにしますね。今日はオーディオケーブルで有線接続でいきます。ガレージバンドのライブループス機能を使ってですね、こちらトラックスではなくライブループス機能を使って、いろんなループで、DJ とかフィンガードラムっぽいことをやってみます。新規、これで何も今入ってない状態なんで、ここからいろいろループを読み込んでいきます。で、右上のアップルループスから読み込んでいきますね。ですね、どうしようかな。ジャンルで選ぶでいくのか、ジャンルで選んでいこうかな。ジャンルそんなにないんですよ。ベースハウス、エレクトロニック、エレクトロハウス、オーケストラ、カントリー、サウンドエフェクト、ジャズ、ダブステップ。どれにしよう。フューチャーベースにしましょう。ちょっと BPM を今日はですね、どうしようかな、早めにしましょうか。今140ぐらいでいってみましょう。これ言っときますね。ベース、アーケードサマービート、
アーケードサマービートの03。サマーシリーズでちょっと言っときましょうか。どうかな。うん、これじゃあ全部言っときます。1でしょ、2、アーケードサマーリードいいですね、可愛いですよね、うん、03、そして04の05、6、ん？どうかな。どうかな。あんまりたくさん入れない方がいいんですけどね。あれ？今いくつ入れたっけ ？6 でしょ。6。じゃあ7、8も行きましょう。一時使わないかもしれない。使わないと思うんですけどね。7、8。どうかな。うん。まあ、こんなもんでいいんじゃないでしょうか。ビートトラック2つにしておきますね。どうかな。ハット。で、こんなもんかな。うん。とりあえず。うん、これでちょっと演奏してみましょうか。いけるかな。あれ？うん、設定を変えなあかんのか。え、そうかな。
再生を止めずに再生したまま編集とかできるかやってみようかなと。無理かな。編集ループの再生しながらループの編集をしようかなっていう。無理かな。できますね。無理かな。できるかも。できるできる。分割削除。よし、完了でしょ。これでフィンガードラムできると思うんですけど、ならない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 。辛いね。どうしよう。再生設定を変えよう。再生モードをサイトリガーで、これも再生モードをサイトリガーにして、サイトリガーめちゃくちゃ便利なんですよ、再生でしょ。再生モードサイトリガー完了 OK。 これ一緒。いや、ちょっと待ってください。R2D2 みたいですね。こっちも、編集しよう。よし、これだね、これだね。この音使おう。難しい。あれあれあれ、どういうこと。急げ急げ急げ。ズームしたいんですけどね。ズームできあれズームできないっていうね。ここでいくか。もう、分割急がなくちゃ。急がなくていいんですけどね。カットして、頭出ししたいね。焦るな。ペースト？あ、止まった。なんか止まっちゃいけないよ。完了か。編集かな？小説をゼロにできるの？あ、オッケー。ああ、どう、え、完了完了か。違う。ちょっと。違うよ。止まって。いや、変な汗かいた。タイムスナップを、どうしよう、一小節にしておいて。どうかな。
ムできると思うんですけどね、できないかな。何かが違う。なんだあれ、何かが違うよ。あれ、何をしたんだ。ループ再生にしたくないわけだ。じゃあループオフにして完了にして、うん、これでいいのかな。うわー、慣れないねえ。こんなんでいいかな。でフィンガードラムするときはタイムスナップをオフにすると、これでいけるかな。サイトリガーにしとかなくちゃね。どれだ、サイトリガー、これか。探しないね。あれ、事故じゃないよ。事故だね。え？やっぱね、ベースフレーズちょっと3つ4つ入れるべきっすね。シンセリフは8個入れたんですけどね。悪くないっすよね。あ、間違った。ミスった。うん。からの？合ってるかな？ここね、あれなんですよ、タイムスナップをね、コロコロ変えなあかんというのがね。
リフはすごくいいんですけどね。今日はね、ちょっと第1回目なんでね、こんな感じでいいかなと。いやいや、すみません、かなりグダグダになりましたけど、これでね、もうちょっとリフループをアップルループスを追加して、うん、なんやかんやしてみます。あんまりたくさん入れない方がいいというのは、前回のベースハウスというジャンルでやった時に学びまして、でループの種類を似たものをつなげるという感じで、あれもこれもいろんなループをたくさん入れちゃうと、演奏する自分もパニックになるし、多分聴いてる人も混乱すると思うんですね。だから、Apple Loops の中から厳選して、そうですね、トラック数もね、あと2つぐらいかな、トラック数は増やすぐらいの感じで、3つぐらいかな、じゃないと覚えられないんで、このね、波形を見てどんなループだったのかっていうのがね、わからないんでね、色全部一緒ですからね、他のエイブルトンとかだと、色分けできるんですよね、ループの。というわけで今日はここで終わります。続きこのままの状態保存しておいて、トラックスとループの数を追加して、また次回、即興演奏しながらの即興編集もして、やってみたいと思います。演奏止めずに編集できることが分かったので、これは本当に便利ですよ。はい、というわけでご視聴いただきありがとうございました。ご意見ご感想アドバイス、そしてご質問など、お気軽に、お問い合わせください。ありがとうございました。フォローと、YouTube のチャンネル登録お願いします。